皆さんこんにちは。前回は倭の豪が中国と積極的に交流し、大和王権が国外へ大きく開けていく時代を見てきました。しかし6世紀に入ると、その勢いとは対照的に国内では大きな問題が生まれます。誰を次の王とするのか、大和王権の根幹に関わる問題です。こちらの系図をご覧ください。第15代王神天皇、そこからこの16代仁徳天皇へとつながり、その流れが代々王位を継いできました。ですが25代武烈天皇で流れが止まります。武烈天皇には跡継ぎがいなかったんです。豪族たちは王神天皇のところまで戻り、その血筋にあたる人物を探しました。そして北陸にいた人物が迎えられます。後の慶太天皇です。ただし選ばれた理由は血筋だけではありません。慶太天皇にはすでに強い実力がありました。一つは慶太天皇の出身地近江です。彼の父親のお墓とされる古墳は地域最大級で、その周りには70基を超える古墳が集まっています。つまりこの地域をまとめていた地元の王、いわば首長クラスの一族だったことがわかるんです。さらに母親の故郷である越前でも大きな勢力を持っていました。つまり近江と越前2つの地域を治める人物だった実力者だったんです。2つ目は東海地方の大豪族尾張氏の娘を后にしました。尾張にはダンプ山古墳のような巨大古墳が築かれていて、非常に力の強い一族です。近江、越前に加えてこの尾張の力も後ろ盾にできた。慶太天皇には豪族ネットワークがすでに出来上がっていたことになります。3つ目は百済の武寧王とのつながりです。武寧王が送ったとされる国宝の人物画像鏡。慶太天皇が即位する前から百済の王と直接つながりがあったことがわかります。血筋の正当性と広い範囲に届く実力、この両方を兼ね備えていたからこそ、慶太天皇は次の王として選ばれた、そう考えられます。こうして次の王君として選ばれた慶太天皇ですが、すぐに大和の中心に入ったわけではありません。しばらくの間、葛葉の宮、つつきの宮、音国の宮と大和の外側に宮を構えて政務をとっていました。この場所に注目すると、慶太天皇が何を考えていたのか見えてきます。いずれも淀川の近くにあります。淀川は大阪湾に注ぎます。そこから瀬戸内海を通って西へ進むと、九州を経て朝鮮半島へとつながっていきます。つまりこの一帯は朝鮮半島から運び込まれた鉄が通る入り口に近い場所だったわけです。さらにその周辺には鉄を熱して打ち伸ばす鍛冶の工房や鉄器を生産する場があったと考えられています。慶太天皇は鉄の輸入ルートと加工する場所の両方を抑えていたと見ることができます。鉄は武器を作り軍を組織するための素材でした。同時に農具や工具の材料にもなります。鉄を握るということは経済の基盤と実力、その両方を手にしていたということでもあります。慶太天皇は大和の飾りではなく、鉄と軍事力をバックにした王としての実力を持とうとしていたのではないでしょうか。大和での権力基盤を盤石にした慶太天皇が直面した最大の試練は、九州北部で強大な勢力を誇った筑紫の磐井との対決でした。これは単なる地方豪族の反乱ではなく、大和政権を中心とする統一国家を目指すのか、それとも地方の自立を認める連合国家の形を容認するのかという、その方向性を大きく左右する出来事でした。磐井は単なる地方の有力者ではありませんでした。九州北部に強い影響力を持ち、石人、石馬など独自の石文化を持った地域のリーダーでした。さらに九州は朝鮮半島との交流の玄関口です。この地の利を生かして、磐井は新羅や茅など
半島の国々と大和政権とは別の外交パイプを持っていたと考えられます。一方、大和王権はこの時期、百済や茅諸国と結び、新羅とは対立する路線をとっていました。6世紀の初め、朝鮮半島では新羅が力を伸ばし、南部の茅諸国に対する圧力を強めていきます。鉄の産地として知られる茅諸国を新羅に抑えられてしまうと、鉄の供給ルートも半島での影響力も失ってしまいます。こうした東アジア情勢の中で起こったのが磐井の乱です。慶太天皇は新羅への出兵を決めます。将軍には近江の家名が選ばれ、軍をまとめて九州を経由して半島へ向かう計画が進められました。磐井から見ると、今回の出兵には大きな不満があったはずです。新羅と友好関係にあるにもかかわらず、その新羅と戦わなければならないこと、そして半島への出兵のたびに兵や船、食料などの負担が九州側に重くのしかかってきたこと、こうした事情から磐井は九州を通ろうとする大和軍の前に立ちはだかり、その進軍を遮ります。大和王権はこのまま放っておくことはできません。物部の荒海を大将軍に任じ、磐井討伐の軍を九州に送ります。決戦は今の福岡県久留米市あたりで行われたとされます。結果は大和側の勝利。物部の荒海は磐井を討ち取り、磐井の乱は終わります。ここからが乱の本当の意味の部分です。磐井の子葛子は九州北部の領地を献上します。大和王権はそこに大君の直轄地であると言われる宮家を置きました。これをきっかけに同じ仕組みが各地にも広がっていきました。磐井の乱は大和王権の全国支配を一気に進める大きな転機となったのです。一つの反乱が国全体の流れまで変えてしまったんです。本日の動画は以上になります。ありがとうございました。